Thank you.
兄のごとくお慕い申し候様の助様、お願いのことこれあり一筆申し参らせ候。稲葉山城は呪われて候、夜な夜な怪しき物のけが徘徊し候、女中近寿行き方知れずに愛なり候ごと相次ぎ、恐ろしきこと限りなし。噂にては物のけは人を喰らい地の底に引きずり込み候。兄義達に訴え候来ども、尾張との戦迫り候にて、それどころではなき有様にて候。先の父道三殿と兄義達殿との戦にては、様之助様とは敵味方に分かれざるを得ず候。数年の月日が経ち候来ども、雪が御頼りにし申し上げ候は、幼なじみにていとこの様之助様お一人のみにて候。この文がお手元に届き候来は、是非に雪を助けに参らせ候。雪は一日先週の思いでお待ち申し上げ候。永禄三年8月20日、雪様之助様参る。こちらです、様之助殿。姫様を本丸に連れ去ったとしたら、道は二つしか考えられません。今は使われていない百曲がりと、もしくは北側の大手道です。楓、俺は北に行く。お前は向こうから回ってくれ。分かったわ。雪姫、様之助、よかった、やっぱり来てくれたのですね。様之助がこの城を去ってから心細くて、私様の助。今の汝では幻魔を制すことかなわん。汝のために我らの力を授けよう。
我らは現場に滅ぼされし鬼の一族サマノスケ、幻魔を倒し、魂をその小手に封じよ。これは…サマノスケ、幻魔を滅ぼすのだ。俺に化け物の力をくれるっていうわけか。この小手で腕が引きちぎれるまで戦いって。早く閉めろ。中に人が。諦めろ。おい、ここ開けろ。化け物は俺が倒した。どうするよ、倒したって。お前ら悪い、本当に申し訳ない。お前たち一体どうしたんだ。あいつらどこからともなく現れて襲いかかってきやがった。この分だと本丸も敵に襲われてるかもしれません。本丸はこの先か。はい、そこから伸びる林道が本丸への近道です。わかった。
you
くら。雪姫はどこだ。ちょうどいい。腹が減っていたところだ。お前を食ってやる。そこを動くな。雪姫はどこだ。ちょうどいい。腹が減っていたところだ。お前を食ってやる。そこを動くな。今度はお前がネズミの餌になりやがれ。美しい。血が滴る。こいつも私の手にかかれば。
なんだこの匂いは。誰だそこにいるのは。なんだ人間か。てめえの幻魔か。大した口の利きようだ。お前のような威勢のいい奴に会うのは信長以来だな。信長？いい方を教えてやろう。桶狭間で死んだ織田信長を蘇らせたのはこの私だ。信長は我ら幻魔と契約を結んだ。未来永劫幻魔に尽くすとな。あ、そうだ、ついさっきできたばかりの新しい息子を見せてやろう。いけねなるど。そいつの腹をかっさばき、滴る血を好きなだけ飲むがいい。
何すんだよ、離せ離せ。静かにしろって。おい、何をしている。こら、待て。誰だお前は。それに今の小僧は。お主こそ斎藤家では見かけない顔だな。お主ひょっとして明智様之助殿では。やはり。いや、こんなところでお会いできるとは。拙者織田家家臣木下藤吉郎でござる。この男こそ後に天下を取る太閤豊臣秀吉である。織田家の者がなぜこの稲葉山城に。そんなことより様之助殿、お主織田家に仕える気はござらんか。お主ほどの男なら我が殿も喜んで迎えられよう。断る。自由気ままに生きるのが俺の生き方だ。まあよい、拙者は諦めませんぞ。ではひゃひゃ。様之助、この子に用があったんじゃないの。小僧。いやだ、お前もさっきの侍みたいにオイラに乱暴するに決まってるんだ。そんなことはしない。小僧、名前は。夢丸。夢丸か。さっきはなぜ捕まりそうになっていたんだ。知らないよ、そんなの。じゃあここで何をしているんだ。えっ。楓、夢丸を頼む。俺は雪見を。分かったわ。Thank you.
サマノスケ、夢丸の素性が分かったわ。あの子は農民の子よ。何？4年前、戦で両親を殺され泣いていたのを通りかかった雪姫が見つけて連れ帰ったのよ。雪姫は夢丸を弟のように可愛がり、夢丸も姉上姉上と慕うようになったらしいわ。それで助けたくてここまでやってきたのか。しかしわからねえ、藤吉郎はなぜ夢丸を捕まえようとしているんだ。何か裏がありそうね。うん。サマノスケ、一緒に出る方法を探しましょう。うん。サマノスケ、夢丸の素性が分かったわ。あの子は農民の子よ。何？4年前、戦で両親を殺され泣いていたのを通りかかった雪姫が見つけて連れ帰ったのよ。雪姫は夢丸を弟のように可愛がり、夢丸も姉上姉上と慕うようになったらしいわ。それで助けたくてここまでやってきたのか。しかしわからねえ、藤吉郎はなぜ夢丸を捕まえようとしているんだ。何か裏がありそうね。うん。サマノスケ、一緒に出る方法を探しましょう。うん。
ここは何の部屋かしら。サマノスケ、どうなってるの？サマノスケ、閉じ込められたみたいだ。どこか出られそうなところはない？サマノスケ、待ってて、すぐ助けるわ。ここまで来ればもう大丈夫そうね。私は手がかりを探しに行くわ。
ゆみまる。おっと、これはこれは、サマノスケ殿、考えていただけましたかな、信長公に使える剣。どけ。おっと。あの小僧を救おうだなんてもう間に合いませんよ。信長公が玄馬の力を借りて天下を取ろうとしてるのはもうご存知でしょう。無駄な努力はやめた方が良いですぞ。ふざけるな。それで罪もない大勢の人間を玄馬の餌として地底に送り込むのか。そうだ、この世は弱肉強食、農民は侍に従い、人間は玄馬に従うしかない。てめえ、あと一刻も経たぬうちに暗黒儀式が行われる。雪姫のドクロに基地を満たし、信長公が一気に飲み干せば、斎藤家との戦は我が織田勢の勝利間違いなし。にゃっと。またお会いしましょう、サマノスケ殿。